自分の中の変を探すんです。今日の動画も本当に全体を通して個人的価値観なんですけど、こんにちは、こんばんは、コガクチャンネルへようこそ。動画をご覧いただきありがとうございます。先日の個展にちょっと絵描きになりたいよっていう方とか、絵で食べていきたいよっていう方が何人か来られて、いろいろなお話をした中で、私もちょっとまだまだ道半ばで、私が何かアドバイスできることはなかなかないんですけれども、いろんなことに同じことが言えるんじゃないかなっていうところも一部あったりするので、今日はそのことを動画でお話ししてみたいと思います。お客様にもよく聞かれることなんですけれども、一人でアトリエにこもってする作業っていうのは孤独じゃないんですかって聞かれることがあるんですよ。もちろんアーティストっていうか絵描きっていうのは、それを専業でしてる方、他に何か仕事をしないでアーティストだけで生活をしてる人っていうのは、本当に一人の作業の方がほとんどなんですね。個展で皆さんとお会いしたりする以外は、もうほとんど一人でアトリエで絵を描いてると言っても過言ではないくらい。私は2週間に1回歯医者とか病院とか銀行とか、そういうのに行く日っていうのを2週間に1回決めてるんですね。それ以外はもうほとんど人と会わないで、もう下手したらスタッフとももう口を聞かないで、もう一人龍と一緒にアトリエにこもってずっと絵を描いてる、その生活がほとんどなんですね。その作業っていうのは、まあ傍から見たりとか知らない人から見ると本当に孤独で本当に寂しい作業だなって思うかもしれないんですけれども、そこがアーティストなんですね。一人で黙々と絵を描くというのが、もうそもそもそれが職業というか、アーティストになるために必要なことっていうのは、まあそれぞれ違うと思うんですけれども、共通的に何が必要かというと、やっぱり孤独に強くなること、これは本当に絶対的に必要だと思うんですね。この前の個展で来られた若い方、20代でまだアーティストになったばかりで、個展も1、2回したばかりで、これから絵で生きていこうって、その方のお悩み相談みたいになった時間があったんですけれども、その方は本当にずっと一人で絵を描いてるから、ちょっと世間とずれてるんじゃないですかとか、あなたはちょっと世間の感覚からはおかしいんじゃないですかっていうふうに言われて、なんかすごく悩んだっていうふうなことを聞いたんですね。それで私がその人にアドバイスしたのは、そこは聞かなくていいんじゃないかなっていうふうにアドバイスしたんです。世間からずれてたり、世間とちょっと違う感覚を持ってるというのは、ある人から見たらマイナスに見えるかもしれないんですけれども、物を表現する人から見たら本当に大事なことなんですね。なぜなら私もそうなんですけれども、やっぱりこの世界にいて一番大事なのってオリジナリティだと思うんですよ。いろいろ器用でいろいろな絵を描ける人がいたとします。でもその個展に行った時に何人かの人が描いたグループ展なのかなって見えてしまうのは、ちょっとコレクターさんとかが混乱する元になると思うんですよ。まあ、いろんな見方があるんですけれども、私の見解なんですけれども、やっぱりその中でオリジナリティとか独自性っていうのは最も大事じゃないかなと思うんです。その独自性とかオリジナリティをじゃあどういうふうに養うのかといったら、自分の中の人と違う部分と向き合う作業の中で生まれてくると思うんですね。自分と周りは何が違うのかな、自分の中の変を探すんですよ。自分の中の変なところを探すという作業が、何か作品の元になったりとか、何か作品のアイデアになったりっていうのは、私の場合すごくあるんですよ。そもそもアーティストになろうとか物を作ろうっていう人はやっぱり違うんですよ、世の中と。やっぱりどっか変なんですよ。でもその変を人から言われて、あ、変だからダメなんだっていうふうに思うんじゃなくて、変だからいいんだよって、変だから私はアーティストとして生きていけるんだよって、そういうふうにちょっと発想の転換をするだけで随分考え方が楽になるんじゃないかなって、その時はそういうアドバイスをしたんですけれども、まあでも多いですよね。なんか昔から日本の教育っていうのは、前に習えとか協調性とか個性を重んじるよりも、周りに合わせることが最も大切なんだよって、周りと一緒にすることが大事なんだよって、そこじゃないんですよね。特に、まあ、今の、まあ、アーティストだけじゃなくて、今の時代、周りと自分の違いっていうのを探す作業っていうのって最も大切なんじゃないかなって私は思うんですね。これは本当に絵描きになりたい人とかアーティストだけじゃなくて、もう全ての子どもたちに言いたいんですよ。周りに自分を合わせるんじゃなくて、周りと自分との違い、その違う部分に何か個性があるんじゃないかなっていうふうに自分と向き合って、その周りと自分と違う部分を大事にする、そこが個性を大事にする、自分を大事にする、自己肯定にもつながっていくっ
ていうふうにちょっと思ったりしてるんですね。もう本当に私独自の見解かもしれないんですけれども、だから特に絵描きとか画家とかアーティストを目指していこうっていう人は、周りに自分を合わせるという作業よりも、自分の概念とか自分の表現するものとか自分の個性に周りを引き込むくらいの、そのぐらいのパワーが欲しいなと思うんですよ。あの人に言われたから自分を何かチェンジさせないといけないとか、自分を変えないといけないとか、自分の価値観を間違ってるとか、そういうふうに思うんじゃなくて、あの人に言われたけれどもウェルカムって、変なところウェルカムっていうような感じで自分で自分を認めてあげる、その作業が始まりな気がするんですよ。そもそも周りの人と自分って絶対に違うと思うんですよ。だから周りに合わせるっていうのは一体誰に合わせるのかなっていうふうに疑問を持ってもらいたいんですね。周りに合わせる、その他大勢に合わせるっていう、その他大勢って一体何なのかなみたいな、もしかしたらその他大勢ということって存在しないんじゃないかなって、一人一人みんな違うんじゃないかな。でもなんか合わせたつもりになってるとか、本当はもうみんなそれぞれ個性なんですよね。それぞれに光る何かを持ってるし、それぞれに何か持ってると思うんですよ。それをなんか日本の昔からの教育に合わせて、協調性という名のなんか変な価値観に合わせて、周りに合わせた感じになってるみたいな、ちょっとややこしいんですけれども、だからそんなおぼろげな不確かなものに自分が振り回される必要はないんじゃないかなって、なんかの動画で私も言ったことあるんですけれども、昔から私の中の変な部分とか自分の中で人と変わった部分っていうのは、この業界に入って最大の武器になったりすることもあるんですね。だから何か他に仕事をしてたりとか、会社員してて脱サラして絵描きになろうっていう人も最近多いって聞くんですけれども、私の知り合いでもいるんですよ。今までずっとサラリーマンしてたけれども、ずっと趣味で描いてて、やっぱり人生1回しかないから、絵描きで食べていきたいから、何かちょっとアドバイスくださいっていう方が個展に来たりするんですけれども、そういう方にも私言うのは、会社員にいるとその会社の価値観みたいなのになったりして、ちょっと自分が消極的になったりする部分があるから、そうじゃなくてやっぱりこの世界でやっていこうと思ったら、自分と周りの中で何が違うのかなっていうことを自分自身が観察することっていうのが、なんか武器になっていくんじゃないかなっていうふうに思うんですね。これから絵描きとしてやっていきたいんです、絵描きになりたいですっていう若い人が個展に来てくださるんですけれども、まず自分がどういう絵を描きたいのかっていうのがあると思うんですよ。一般受けの誰が見ても可愛いとか、誰が見ても綺麗だねって、誰が見ても癒されるねっていう絵を目指すのか、誰も見たことのない、誰もしたことのないものを目指すのか、ありそうでなかったものを目指すのか、まあ、本当にざっくり言うとこの3つかなみたいな思うんですよ。それで一般受けの誰が見てもいいですねっていうような、まあ言ってしまえばインテリアアートみたいなものは、もう本当にいろいろな、もうたくさんいるんですよ。それこそイラストレーターの人から、ちょっと絵を描く人から、そういう絵を描くっていうのは本当にたくさんいるんですね。まあ、そこを目指そうと思ったら、そこなりの難しさみたいな、インテリアアートにはインテリアアートの、イラストレーターにはイラストレーターの厳しさとか難しさがあると思うんですよ。それで次の誰も見たことがない絵っていうのは、特にペインティング、絵描きさんの中で誰も見たことのない絵を目指そうと思ったら、それこそもう本当に難しいんじゃないかなって思うんですよ。もういろいろな技法とか画風とかっていうのは、もう本当にいろんな人がやってるし、だから今の時代、この現代アートの時代でどういう絵がいいのかといったら、まあ、最後に言ったありそうでなかった絵、でも一番抽象的じゃないですかって言われるんですよ。ありそうでないってどんなものなんですかみたいな。これは本当に今日の動画も本当に全体を通して個人的価値観なんですけれども、じゃあありそうでなかった絵、ありそうでなかったアートっていうのはどういうアートなのかなって私の中で考えた時に、さっき言ったような、まだ誰もやったことがないとか、ないものねだりとかじゃなくて、さっき言った自分の中にあるものをいかに増幅させることができるかみたいな、自分の中にある個性とか自分の中にある変なところをいかに増幅させることができるか、自分の中の人と違う部分をどれだけ突き詰めてどれだけ形にできるかっていうのが、そのありそうでなかった作品を作ることにつながるんじゃないかなっていうふうに思うんですね。じゃあその自分の中にしかないものって何なのかなって考えたら、自分の中にしかないものっていうのを、一番は自分が生まれた場所だと思うんですよ。国だから、私だったら日本、この国に生まれた、この国で育った、この国の文化の中で今まで生きてきた、その人間が表現するものとしたら、他の国の人が描きそうなものとか、他の国の人が表現しそうなものじゃなくて、この国で生まれて
この国で育った自分にしかできないものはまず何なのかなって考えるんですよ。私はそうやって作品を構築してきたんですね。一番最初にその私が国籍を言ったのは一番大きなアイデンティティじゃないですか、どの国に生まれたっていうのは。だから私たちが逆の立場だったら、日本人じゃない人が日本のものを変えたらどこかなんか違いますよね。だから他の国の人から見た時もそうなんですよ。やっぱりなんか日本で生まれて日本で育ったのにそれ以外のものを変えてもやっぱりなんかちょっと違ったりするんですね。まあそれはそれでいいものもありますけれども、今私が言ってるのは本当に現代アートの世界で生きていこう、現代アートでやっていこうと思う人に対してのアドバイスと思って、まあ、受け取っていただいてもいいんですけれども、まずは自分のその大きなアイデンティティ、国籍ということとまず向き合ってみる。そしてその次のアイデンティティ、性別とか自分の両親とか生い立ちとか、そういうこととちょっとずつ向き合っていくんですよ。その作業の中でここって自分だけが体験したことなのかなって、自分はこの時どういうふうに感じたのかなとか、そんな自分自身のアイデンティティを突き詰めたり、自分自身のアイデンティティと向き合う行為っていうのは、何かを表現していこう、絵描きで食べていこう、画家になろうっていう人って絶対必要になってくると思うんですよ。誰かがやってないこと、ありそうでなかったもの、それを描こうと思ったら、まずは自分のアイデンティティと向き合うこと、自分と向き合うこと、自分の欠点と向き合うこと、自分の長所と向き合うこと、自分の今までと向き合うこと、生き様と向き合うこと、まあ、本当に自分と向き合う作業っていうのは、いいところばかりと向き合っててもダメだから、本当に嫌だったこととかも思い出さないといけないし、もうトラウマになってるようなこととも向き合わないといけない。でもその強力にネガティブだったことっていうのは、表現するものとしたら強力にプラスに働きかけることがあるんですね。思い出したくもないような本当にネガティブなこととか、思い出したくないようなことっていうのは、何かを表現しようと思った時にプラスに働くことがあるんですね。これからずっと長く続けていこうと思ったら、自分のアイデンティティとか人と自分との違うところを突き詰めていかないといけないんじゃないかなって思うんですね。私がこの20年ずっと絵描きを続けてきて、まあ少しお休みした時期もありますけれども、その20年間を振り返ってみて、新しい方がファンになってくれたりとか、新規のコレクターさんになってくださる方っていうのは毎回何人かはいるんですけれども、昔からずっと応援してくれてる人っていうのは何人かいるんですよ。そこで私がこれから絵描きを目指そうかな、これからアーティストになりたいなっていう人にお願いしたいのは、もう目先の売り上げにちょっとあまり走らないでいただきたいんですね。絵描きはもちろん、絵を買ってくれる人がいないと生活できません。ずっと絵を買い続けてくれる人がいないと続けていけないんですね。もうやめないといけないんですね。だから絵を買ってくださる方、コレクターさんの存在っていうのは本当に大切なんです。言ってしまえば、コレクターさんと絵描きっていうのは運命共同体みたいな、そんなところがあるんですね。私を信じて、私の絵を信じて、私の絵をいいと思ってくれて、買ってくれて、大切にしてくれる。そしてまた何年かしてまた1枚買ってくれる。中には毎回毎回の個展で作品を買い集めてくださる人もいるんですね。そういう方の存在っていうのは本当に大切なんですよ。だってそういう方がいないと絵描きって生きていけないじゃないですか。これは絵描きに限ったことじゃないんですけれども、昔の画廊っていうのは買う人だけがお客様、本当に絵を買ってくれる人だけを見てるみたいな。だからこう画廊に入ってきて買いそうな人だけこういう風になんかこうサービスして、もう若い人とかもう絶対この人買わないだろうなって、この人お金持ちじゃないなっていう人は花から相手にしないっていう画廊も本当にいっぱいあったんですよ。私もそういうの見てきたんですけど、なんか違うなって私もその時思ってたんですね。私のこの経験上の話をすると、昔若い方でポストカードを買った方がいずれコレクターさんになる場合っていうのは多いんですよ。本当に昔高校生で私のポストカードを買ってくれた、その次の個展に来たら画集を買ってくれた人が、やがて小さな作品を買ってくれて、やがて大作を買ってくれる、そういう風にお客様が育っていくっていうのもあるんですね。だからあまりこうお客様、こうファンサービスをする時にあまり見返りを求めないでほしいなと思うんですよ。
もうその場だけの売り上げを見たりとか、もうそこだけ良かったりみたいな。だって絵描きとして一生ずっとやってきたかったら、その時売れなくても次買ってくれるかもしれない。だから来てくださる人、何かもうそういう人を大切に大切にしてほしいなって、もう家族だなって思ってほしいんですよ。あと私が知ってる作家さんでこういう人もいます。こんなにサービスしたのに、こんなに特別扱いしたのに買ってくれないわあの人みたいな、そういうことを言う人がいたんですけど、そういう人は続かないんですやっぱり。だからそういう風に考えてるっていう時点でもうちょっと違うと思うんですね。もう絵を描いてる時っていうのは売れることとか売ることっていうのを全く考えない頭になれる人っていうのがアーティストには必要なんですよ。もう描いてる時にこれ売れるかな、これ売れないかなっていう風に考えてたら、絵がやっぱりこびてくるんですよ。さっき言った誰が見ても綺麗な一般受けするような絵を描きたいならいいんですけれども、そうじゃなければやっぱり自分が描きたいものを突き詰める、自分が表現したいものを突き詰める、自分にしか描けない世界を描きたいって自分の理想を追い求める、自分との戦いみたいな、そういう風に描いてほしいんですね。ただ個展となるとやっぱり売れないといけないから、自分のマニアを探さないといけないんですね。自分のファンを見つけないといけないんですよ。今回の個展で私のファンの方とファンじゃない方の違いってこんなにあるんだなっていう出来事があるんですよ。たまたま入ってこられた方でポロって一言言って帰られた人があるんですよ。私のファンの人だったら絶対言わない一言なんですけれども、あ、オカルトの世界を描いてる作家さんなんですねって言われたんですよ。私別にオカルトの世界を描いてないんですよ。多分その人はパッと見た一見とか第一印象だけでポロってオカルトっていう言葉が出たと思うんですけれども、私の絵を真に理解してくれる人とか、私が表現したいものを理解しようと思って見てくれてる人とか、好意を持って見てくれてる人、応援してくれてる人はここに何があるんだろうってまず考えてくれるんですね。前の作品があって、前でこういうことを表現してたからこうなんだとか、例えば今回クマの作品がすごく多かったと思うんですけれども、なぜクマなのか、そういうことを考えて見てくれるのがファンの人だと思うんですね。だからその人とじっくり話して、あ、この人は自分の作品をすごい理解してくれてるなって、私の作品をすごい求めてくれて個展に来てくださるなって、そういう人を本当に大切にして大切にして作品のコンセプトを伝えて育てていく、自分のファンになってくれた人をよりもっと理解してくださるように、自分の誠意を込めて作品のコンセプトを説明したりとか、絵の説明をしたりとか、お話ししたりとか、逆に相手のお話を聞いたりとか、何か共感したりとか、そこで何かまた新しい作品が生まれたりとか、新しい発想が生まれたりもすると思うんですね。だから私の中でコレクターさんっていうのは、私を応援してくれて支援してくれて支えてくれる、もちろん買ってくれる人がいなかったら私も続けていけないから、買ってくれる人の存在っていうのは本当に大切なんですけれども、それだけじゃないんですね。本当にコレクターさんとかファンの方の話の中で次の作品のアイデアになったりとか、皆さんが私のメインチャンネルに作品の感想をコメントしてくれるじゃないですか。一番最初に言ったけれども、絵描きって本当に孤独だから、これでいいのかな、大丈夫なのかなっていう迷いが全くないといえば嘘になるんですよ。やっぱり自分の中で弱い部分とか悩んでる部分とか寂しい部分とか、そういう部分って絶対あるので、そんな時に本当に皆さんが書いてくれるコメントが心に染みて、また次の作品のステップになったりとか、次の作品を描くエネルギーになったりとか、なんかこれから絵描きを目指していこうとか、絵描きになりたいとか、アーティストになりたいっていう人は、そういうお客様とかファンの方の一言一言っていうのをしっかり胸に焼き付けて大切にして、モチベーションにしてやっていってほしいなって。もちろん個展ということで外に向かって自分の作品を出せば、ファンの人が10人いたとしたらその10倍批判されます。もうそれは当然なんです。もうそれは怖がってたらダメなんです。誰にも批判されたくない、誰にも悪口言われたくないと思ったら、個展で絵を発表するなんて絶対できないんです。私だって今だって怖いんですよ、個展で絵を発表するっていうのは。でも悪いことはそんなに見なくていいと思います。もうお客様の中でここ、こういう風にした方がいいよっていろんな声があるから、聞くべきところは聞いて、聞かなくていいところは聞かなくていいと思うんです。だって全部が全部を聞いてたら本当にこびた絵になってくるから、ありそうでなかったものとか自分の世界観っていうのを作ってたら、やっぱりそれを本当に理解してくれる人しか絵は買ってくれないし、本当に理解しようって応援しようと思う人しか個展には来てくれないんですよ。だってその辺の人の首に縄をつけて個展に引っ張ってくるわけもいかないから、そういうふうに考えたら、
人のことを理解することって本当になかなか難しいのに、そうやって自分が表現したものを理解しようとか応援しようと思ってわざわざ来てくれる人の存在って本当に大切ですよね。改めて私もそれ思うんですけれども、いつも話が脱線してしまうけど、なんかアーティストを目指す方っていうのは目先の売り上げとか買ってくれる人だけを大切にするんじゃなくて、理解してくれる人の存在とか、いいねって言ってくれる人の存在っていうのを本当に大切にして、それをエネルギーにしてまた次の作品を書いて書いて書いて書き続けて、10枚書いたら1枚しか売れないことだってあるんですよ。それでも書き続けるんですよ。その中で見えてくるもの絶対にあるから、そうやって続けてアーティストになってほしいなっていうふうに思うんですね。そうやって10年20年って続けていけば、続けないと見えないことっていうのもあるだろうし、本当に話せば長くなるんですけれども、複雑になるし、よく道にそれるし、もう本当にこの何分かの動画で全てを語り尽くすのは難しいんですけれども、なんか今日本当にいろいろお話しましたけれども、これからアーティストを目指そうとか絵描きになろうとか、なんかそういうふうに心に決めてやろうかなと思った人に、ぜひなんか長くずっと続けてもらいたいんですね。そのためになんか今私が話せることをこの動画にしてみました。今日話したことっていうのは何も絵描きさんだけに限らず、なんかミュージシャンを目指そうとか、ちょっと人と違う道を目指そうかなとか、新しい何かに挑戦しようかなっていう人全てになんか言えることだと思うので、なんかちょっと大きな意味として捉えていただけたら嬉しいなって思うんですけれども、ちょっとなんか今日の動画はメインチャンネルの方で喋ろうかな、こっちで喋ろうかなと思ったんですけれども、結構なんかその来てくれた若い方がこのココアートチャンネルをきっかけに今回の個展に来てくれたっていう方が本当に多かったので、このココアートチャンネルでこれから何かアーティストを目指そうかなって、現代アートで食べていきたいな、生活したいなっていう人になんかメッセージをくれたらなと思って、なかなか個展会場ではじっくりお話できないじゃないですか。もう本当にいろいろなお客様が入れ替わり立ち替わり来られるから、中にはプツンとこうお客様が途切れてじっくり話せた人もいるんですよ。そうやって話せた人には良かったんですけれども、なかなかお客様が混み合った頃にそういうふうにバッと相談されても、なかなかじっくりと私の思いっていうのを話せなくて、あ、こういうことも話してあげたかったな、ああいうことも話してあげたかったなって、そういう方もいたので、本当に絵描きを目指したい人が高校生にもいたので、まあ、高校生って言ったら本当にまだまだいろんな道があるわけでしょ。それでなんか絵描きになりたいって本当に心から決めてる高校生の子がいて、そのご両親もその絵描きになりたいっていう意思を本当に尊重してたので、ぜひ続けてもらいたいなって、挫折してほしくないなって、まあ、それでも挫折することもあると思うんですけれども、その中でちょっとずつ強くなっていくんじゃないかなって、どんなかどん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 支離滅裂になりそうなので、ちょっとこの辺で締めくくりたいと思いますけれども、ちょっとスタッフが編集して動画ではコンパクトになっていると思いますけれども、実際は1時間以上ちょっと喋ってしまいました。はい、というわけで今日はちょっとアートに偏った雑談動画になってしまいましたけれども、いかがだったでしょうか。たまにはこういう風な感じでちょっと雑談もいいかななんて思ってるんですけれども、今日も最後までご覧いただきありがとうございました。それではまた、よろしければチャンネル登録お願いします。画面の赤いプロフィール画像は今ご覧いただいているココアートチャンネル、上の赤い先はメインチャンネルです。メインチャンネルでは展覧会のバーチャル展覧会作品のメイキング映像をお伝えしています。それではまた次のココアートチャンネルで、ありがとうございました。